びらはさみはちょうちょ、石は野原のお地蔵さん、おてんば娘が三人揃ってじゃんけんぽんよ、あいこでしょ。みんなはさみだ野原のちょうちょ、花の畑をひらひらと、おてんば娘が三人揃ってじゃんけんぽんよ、あいこでしょ。お地蔵さんだよ、みんなお目目をつぶりましょう、おてんば娘が三人そろってじゃんけんぽんよ、あいこでしょ。じゃんけん娘はグーチョキパーで、みんな仲良く暮らしましょう、おてんば娘が三人そろってじゃんけんぽん。かつては千恵美さんを送り、また今日ひばりさんを送る、雪村泉さんは秘宝を神戸で受けました。講演先でございます。この番組のためにこんなコメントを寄せてくれました。雪村泉さんです。ひばりちゃんとちいちゃんがいて三人娘だったから今私がいるんだから大恩人で どうやって惜しんでも惜しんでも惜しみきれません。大恩人です。一番後輩で一番力のなかった私だけが残っちゃったことが本当に辛くて申し訳なくて悲しいです。ひばりさんは千恵美さんと泉さんを見て、あの二人のようにジャズを歌えるようになりたいと猛勉強をしました。千恵美さんはひばりさんのように着物を着て歌う歌が欲しい、佐野さをレパートリーに加えました。泉さんはとことんジャズを追求していきました。